肌の張りの元になるのは、一般的にコラーゲンと言われています。そのコラーゲンを自ら作るときに欠かせないのがビタミン C だということをご存知でしたか？コラーゲンを効率よく作るためには十分なビタミン C が必要です。あなたの一日のビタミン C 摂取量を記録してみませんか？食べた食品のアイコンをクリックするだけで自動的にビタミン C の摂取量が記録されるテンプレートです。ビタミン C が多く含まれている食品がテンプレートに揃っています。食べた食品のアイコンをクリックすると、今日のビタミン C の総摂取量に摂取したビタミン C が入力されます。一般的に1日に摂取した方がいいと言われているビタミン C は 100mg です。 100mg 摂取することを目標にして美肌を目指しましょう。ビタミン C 摂取量はデータを登録するボタンを押さなければその前の記録を覚えていますので、何回でも記録することができます。朝記録して、昼記録して、夜に登録するといった使い方ができます。間違えたアイコンをクリックした場合には、今日のビタミン C の総摂取量のセルを選択してデリートキーを押せばリセットすることができます。アイコンの一つは約1食分のビタミン C 量です。半分だけ食べたときは半分摂取にチェックを入れてアイコンをクリックすると半分のビタミン C 量が記録されます。ビタミン C 摂取量を入力すると、その日のビタミン C 量に合わせて一言評価が表示されます。またその日の目標ビタミン C 摂取量に対しどの程度足りないのか、また十分摂取できているかを数字で確認することができます。ビタミン C 摂取量を入力したら、今日のお肌の状態を記録しましょう。お肌の状態を5段階評価でグラフに反映します。また自分でお肌の状態を一言日記のように記録することもできます。記入した内容は表に記録されます。記録したビタミン C 摂取量とお肌の具合はまとめて一つのグラフに反映されて、視覚的に自分の肌の状態を見ることができます。お肌の具合を記録し、日々のお肌の状態を知ることは肌コンディションを整えるための第一歩です。お肌の調子が優れないときは、テンプレートにある食べ物を摂取するよう心がけましょう。